突然隠れるようになった猫には心と体の SOS が隠れていることを最近構ってくれないと感じたら注意。ストレスや体調不良が原因の可能性もあります。猫は日頃の生活習慣の変化や環境の変化に敏感で、新しい家具の搬入や家族の生活リズムの乱れなどでもストレスを感じやすいのです。リビングで過ごすことが多かった猫が突然押し入れや暗い場所に隠れるようになったら、体調の変化やストレスのサインかもしれません。そんな時は無理に構わず、そっと見守ることが大切。食欲や排泄などにも変化がある場合は早めにかかりつけの獣医師に相談を。小さな変化に気づいてあげられるのが一番の愛情です。